はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤスでございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自虐化動画を配信していきます。この動画でね、白血病がなってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、新型ウイルスのね、治療薬候補のアビガンについてなんですけどもね、こう認証されればね、日本で開発された新型治療薬としてはね、初めてとなります。これはどういうことかと言いますとですね、富士フイルム富山化学がね、近日中にですね、国にね、製造販売のね、認証をね、申請することがね、分かったんですよ。すごいことですよね。今年の3月からね、その新型ウイルスが広まってしまってですね、まあ、今は9月なのでね、まあ、半年で新薬が出来上がるということなんですよ。ちなみにね、インフルエンザのね、治療薬がね、これ日本では初めて出てきたのはね、1998年でして、しかもね、他の国ではですね、1964年が初めてだったということで、実にね、30年以上もね、遅かったようです。しかしね、今回の新型ウイルスのね、新薬はですね、他の国にはまあ、遅れを取ってない、まあ、範囲内だと思いますのでね、まあ、実現されればすごいことですよね。そして今回のアビガンはですね、まだ決定はしてませんけども、申請後はね、厚生労働省がね、有効性やね、安全性などを審査して認証するかを決めるようです。これね、新型治療薬はね、これまでにはね、ベクルリーっていうのとね、デキサメタゾンっていうのがね、認証されています。アビガンというのはですね、これまでは一部の病院と患者さんの希望とお医者さんの判断で使える観察研究というね、枠組みでね、使用されてきましたけどもね、まあね、正式に認証されればね、こう従来よりもね、多くの病院で多くの患者さんにね、使える可能性があります。ということなんですけどもね、まあこれに関してはですね、その感染初期の軽症の段階で使うことが想定されてるんですけども、ただね、アビガンは投与するとね、この胎児に奇形が出る恐れがあることがね、分かっておりまして、妊娠中やその可能性がある女性とかね、まあ、相手の男性にはね、使えないみたいなんですよ。そう考えたらちょっと怖いですよね。これからね、結婚を控えてる人やね、その希望している人たちやね、まあ、これから大人になっていく子供たちにはね、ひょっとしたらこのままの開発の状態だと、まあ、使えないというか、まあ、使いたくないでしょうから、これもっと改良していくかね、その他の新たな薬を開発していってほしいものです。まあ、そんなのお薬というものなんですけども、そのお薬というのはですね、点滴とか注射以外でのね、その体の中に入れるの以外では、お口から飲む方法や、お尻から入れる座薬のようなものがあります。そのようにその体の中に入ってきたものというのは、まあ、口からですと胃を通って腸に渡ってそれぞれで分解されてから肝臓に行きます。そして肝臓では分解されて、まあ、簡単に言いますとですね、コーヒーフィルターのようなものを通ってね、その体に必要な成分を全身に送り届けます。そのね、今ね、全身に送りますと言ったんですけども、どうやって全身に送るかと言いますと、これがね、血液なんですよ。血液に乗って全身に張り巡らされた血管を通って必要なところまで送られます。そこで重要となってくるのが、まあ、薬が送られる時に乗る血液が最重要となってきます。まあ、そんな重要なね、血液もね、調子が悪かったらね、薬も本当に効くんだろうかってイメージになりません？まあ、実際にはね、そんなイメージをするだけで、ただただイメージで何のそんな悪いことにはね、ならないんですけど、その血液の調子が悪いというのはですね、まあ、例えば、僕がなった白血病というね、その白血病のその血液細胞が癌になるという病気であったりとか、その他その血が止まらなくなるとかね、その貧血などの血液細胞の数がね、少ない病気とかの場合なら、そもそもの血液の流れが悪いので、それはまあ異常なんです。でそんなね、血流が悪くなる理由としましてはですね、血が作れない、足りない、流れないの3つから構成されてしまいます。でこの順番でね、ドミノ式にね、起こってくるんです。まあ、つまりですね、血を作れないから血の量が足りなくなります。で足りないために流れも悪くなります。こうなった時にまず一番最初に体に起きる異変というのが貧血なんですよね。まあ、見事にと言ってもいいぐらいにですね、その血液疾患で、ね、貧血や貧血のような症状がね、一番最初に起こります。僕もね、最初はね、貧血から始まりました。
白血病と診断されるその、ね、2ヶ月前の、ね、2018年の1月にですね、子供を、ね、保育園送っていった際にですね、その園舎内の階段をスムーズに、ね、登ることができないくらい、ね、体が、ね、衰弱してしまいました。今思えば、ね、それは貧血だったんですね。で僕は、ねそのね、白血病という病気のためにですね、貧血から始まったんですけども、その病気でも何でもない人たちでもね、その貧血を経験されたことのある人たちも、まあ、少なくはないと思います。いやむしろ多いと思います。でそんなね、貧血というのはですね、その酸素を運ぶ血液中のヘモグロビン濃度がですね、低下して起こるものなんですよ。でその血液中のヘモグロビンというね、酸素と結びつくタンパク質があるんですけども、その分量が少なくなってしまって、その酸素をね、全身に送ることが難しくなってしまって、まあ、要はね、全身が酸欠状態になってしまうんですよ。もっとわかりやすく言いますと、ただただ貧血というのはふらついて息が苦しくなるだけじゃなくてね、全身の細胞が息苦しい状態なんですよ。まあ、症状としましてはね、顔色が悪い、動悸、息切れ、疲労、倦怠感、めまいなどといったね、いろいろな、ね、貧血状態がね、現れます。まあ、ひどい時にはですね、その呼吸困難やね、胸が突然ぐわっと痛くなったりとか、このね、あの外っ側やったら、その爪がね、ビヨッとこうひっくり返ったり反り返ったりすることもあるんです。でこのね、血液中のタンパク質であるね、ヘモグロビンというのはですね、その赤血球の中でね、主に鉄を原料として合成されます。そのためにですね、体内の鉄分がね、不足するとですね、貧血を生じます。またね、そのヘモグロビンのね、器である赤血球の数が減少していても同じように貧血が起こります。ちなみにですね、そのヘモグロビンというのがね、あの色がね、赤色をしてるんですよ。でね、そのそれがあるから、血液、人間の血っていうのは赤色をしているんですよ。そしてね、そのヘモグロビンの赤い色はね、変化をします。あのヘモグロビンにね、酸素があまり結びついていないとですね、赤血球の色は暗くなってですね、たくさん結びつくとね、鮮やかな明るい色となっていくんですよ。なので血液は鮮やかで明るい、ね、赤色であればあるほどね、素晴らしいことなんです。といってもまあね、出血しないと血液の色なんて鮮やかかどうか確認できませんので、まあ、難しいこと言ってますけども、まあ、その鮮やかさにはね、先ほども言いましたけども、酸素の他にもね、鉄分が関係してきます。鉄分はね、酸素を運搬するヘモグロビンの材料になる大切な栄養素です。そのためにね、鉄分が不足するとヘモグロビンの量も少なくなってしまって、赤血球の形や大きさもバラバラになってしまいます。赤血球の、ね、色も悪くなります。よってね、鮮やかさがね、なくなります。赤い色がね、鮮やかだとね、あの血色も良くてね、肌ツヤも良く見えますけどもね、赤血球の色がね、薄くなると青白い顔になってしまいます。女性はね、その男性と比べてね、鉄分不足になりやすくてですね、自覚症状のあるなしを別にしても、まあ、全体でその4分の1くらいの女性はね、鉄分不足でね、それによる貧血があると言われています。それにはね、その鉄分補給でね、貧血対策をね、しないといけません。あの鉄分をね、多く含む材料をね、知ってね、意識的に食事に取り入れるようにしましょう。ほんでね、まあ、鉄分を含む食材にはね、次のようなものがあります。動物性で言うたらレバーでしょ。これはね、豚とかね、鶏が多いんですよ。で卵、アサリ、赤身のお肉、カツオでございます。で植物性で言うたら青のり、岩のり、ひじき、小松菜、ほうれん草、まあ、がそんな感じの分がね、代表的に挙げられます。そしてね、その鉄分不足をね、補うのにはね、その食材選びも大事なんですけども、その調理をする時の工夫でも効率的に、ね、鉄分を取ることが、ね、できるんです。それはね、鉄鍋を使ってですね、その時にね、お酢を混ぜるという方法なんです。あの鉄鍋っていうのはね、磁石でひっつく鍋のことですね。ステンレスやったらまあくっつきませんよね。IH でも使える鍋やったらね、十分です。でその鉄鍋でね、酸性のね、調味料を使うことによって、ね、出てくる鉄っていうのはね、体への吸収がとてもいいのだそうです。そのね、お酢を加えた水 500ml を鉄鍋でね、5分沸かすとですね、およそ 7mg の鉄分が溶けるという結果がね、得られる実験結果がね、出ています。まあ、他にもですね、そのお味噌汁にね、お酢を足すとですね、1杯分で1日に不足する鉄分 3mg を取ることができると言います。そうするとね、ヘモグロビンが元気になって、赤血球がしなやかで鮮やかな赤色になるみたいなんですけども、でもここで気をつけなあかんことがあるんです。実はね、その赤血球を硬くしてしまって、しなやかさを失って、酸素を運ぶのね、下手くそにしてしまうものがね、あるんです。それはね、コレステロールなんですよ。
コレステロールね。でそのね血液中にねコレステロールが増えるとね赤血球をね覆っている細胞膜にねどんどん取り込まれていってしまいます。でそんなコレステロールはですね硬い構造をしているためにですね赤血球の膜がね硬くなってこのしなやかさをね失ってしまうというわけなんですよ。でコレステロールやねその中性脂肪の数値が高い人っていうのは赤血球が硬くなりやすいと言えます。そんなことがね起こってしまうとね怖いのであのね EPA という栄養を取りましょう。EPA というのはですね脂肪酸なんですけどもあの赤血球のね膜をね柔らかくする効果があります。4ヶ月ぐらい頑張って続けてもらうとですねしなやかな赤血球ができてきます。まあ、ちょっと長いんですけどねこの、まあ、4ヶ月というのはね約120日になるんですけどもねあの120日というのはね赤血球の寿命なんです。あの赤血球というのはね120日で生まれ変わると言われています。でもねその120日で全てがこうリセットされるわけじゃなくてですね今日から120日の赤血球もあれば1週間前にも1ヶ月前にも生まれた赤血球もありますので、まあ、徐々に徐々に生まれ変わっているということなんです。そうしていくとね血の巡りが良くなりますのでスタミナがアップしますしね顔色が良くなったりねこの目の下のクマがね目立たなくなったりとかという変化をね感じることができるようです。そんな大事なね EPA をしっかりとるにはね、まあ、1日ね 1000mg のね摂取がねあの推奨されています。多いなと思いますけどね。そんな EPA っていうのはねあのアジの開き2枚分サバの塩焼きならね1枚分、サバ缶なら1缶が目安で取ることができます。あのアジの開きとかねその あのサバの塩焼きっていうのは、まあ、調理するの飽きませんけどもねサバ缶ならね買ってきてすぐ食べれますので楽ちんですね。まあ、できればね、まあ、できればなんですけどもサバ缶っていうのはあのね無塩がいいんですよ。まああるんですよあの缶にねもう無塩って書いてるやつがあるんです。あのねでもねうちの近所のスーパーではね見つけることはねできませんでした。まあ、しかしねネットで探したらねすぐに見つかります。まあ、見つかりますけど、まあ、ベーシックな、ね、サバ缶と比べたらまあちょっと高いんですよ。まあでもねベーシックなサバ缶でもね問題ありませんので、まあ、ぜひね試してみてください。まあ、そんな感じでねレバー、卵、アサリ、赤身、カツオ、青のり、岩のり、ひじき、小松菜、ほうれん草、サバ缶を使って調理してお酢をかけて食べて血液をね増やしてね綺麗にしてみてください。まあ、そんな感じで今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたらグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っています。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。